全席10円です。おタバコを吸われるお客様は、喫煙ルームをご利用ください。普通車の喫煙ルームは、3号車、7号車、15号車、グリーン車の喫煙ルームは、10号車にあります。この列車は、16両編成です。この列車は、各駅に止まります。11番乗り場には15時31分発の第471号岡山行き16両で到着いたします。大橋本黄色表示2人、16両編成と書かれました各号車列の前でお待ちください。